ね、今回はスピリットオブソードの忍び霧隠れサイズを使います。で、性能がこんな感じなんですけど、このエクトスキルも攻撃力27500以上のキャラ2体以上ってめちゃくちゃ緩いし、であとこれゲームブルースさん見てきて知ったんですけど、自強化のこれ2段階目の自強化が2倍あるんです。2倍で3倍あるんですよね、16ターンなのに。で、1段階目は 1.5 倍あるらしいんですよ。で、レザーバレも消せるから、かなりその辺優遇されてる気がするんですよね。問題は中心化の方が見た目個人的には良かったかな。再造18歳 JK みたいな、そんな感じの見た目なんですけど、こっちはなんか再造15歳性別秀吉みたいな、なんかそんな感じの雰囲気ある気がする。なんで今回は裏近畿で使おうかな。ここ普通に使えるところ珍しく使おうと思います。で、一応アルカディアも考えたんですけど、 SS 溜まるまでものすごく地味な戦い繰り広げてたんで、なんかやめた。で、蓬莱も一応使える性能なんですけど、まあ、今日乙姫使ったんでやめときます。はい。で、2段階目の SS3 倍、16ターン3倍なんで、まあ、結構優遇されてる。まあ、その、なんだっけ、初めてこれ見たときは、いやー、パッと使えるとこないっすね、みたいなこと言うけど、自強化3倍あるんだったら、まあ、どっか、ま、いろいろ出てくるかもしれない。あ、ちなみにここは、この、HP 共有してるサメが魔族なんで、それが刺さるから、結構強いと思うんですよね。で、ここで、でもどうなの？裏近畿って追加されたけど、いや、皆さんどっちやってます？まあ、多分今モンストやってる人は多分1の極普通にやってんのかな。まあ、昔の方の方が当たり前だけど適性多いんで、まあ、そっちの方やってるっていう人の方が多いかもしれない。どっちかっていうとこれあれなのかな？今後、なんか新しくモンストやる人が、やべ、なんかすげえミスった。新しくモンストやる人が、なんかその近畿挑もうってなった時に、まあ当たり前だけど適性いないじゃないですか、どっちも。だから、まあどっちでも挑みやすくなるようにみたいな、どっちかっていうと新規向けの対応なのかな？っていうかこれ、個人的に、毎月追加されると思ってたんですけど、いや、この2ヶ月に1回ペースだったら、まあ、仮にね、来月もし追加されるんだったら、1年後また、1年後までまだ近畿やんのみたいな。いや、だからちょっとそんな感じ。なんか、近畿の30以降はないけど、だんだん追加するよみたいな感じになっていくのかな。で、そしたら、はい。で、これ倒します。で、これ、もう完全に個人的なんですけど、見た目シャーマンキング維持してるイメージ。もうこの右のでっかい剣、もうスピリットオブソードか白鋼かわかんないけど、まあそれある気がする。で、あとこれ、はい。で、公式さんが今これ多分画像を出してると思うんですけど、なんか公式さんが明日動画、なんかプレミア公開登録してて、内容が、今パソコンにあるけど、モンスト YouTuber からの試練、3人の YouTuber から来たお題に中の人が全員で挑むってあるんですけど、これ、の頭文字だと思うんですけど、その出てくる YouTuber の人のこの S と M と G、まあ、これがシャーマンキングの略みたいなだからシャーマンキングちょっと伏線貼っとくみたいな、そんな感じで考えてんのかな。で、一応このサイゾーも、あれ、サイゾーのこの武器が、まあ、ちょっとスピリットオブソードか爆光かモチーフしてるんで、まあ、もしかしたらその可能性あるかもみたいな、なんか運営さんそういう考えあるのかな。一応そのシャーマンキングはアニメ化今してるらしいんですよね。リメイクされて。その大の大冒険と多分仕組み的には一緒なのかな。だから、まあ一応可能性はゼロじゃないと思うんですよね。で、一応コトダマンでもコラボしてるし、今白猫プロジェクトさんってやってるんですけど、調べてみたら、ちょうど7月、ん ?8 月30日だったか、7月30日だったかでコラボ終わってるんで、はい、はい、はい。で、終わってるみたいなんで、一応席は空いてる。だから、まあ、可能性としては一応ある。あ、ちなみにこれ、なんかこんなこと言ってるけど、確定じゃないっすかね、コラボ。なくても怒んないでください。はい。でも、シャーマンキングって、まあ、昔の作品じゃないですか。やべ、全然無理。昔の作品じゃないですか。どうなんだろう、全盛期を知らないんですけど、結構すごかったんですかね。はい。なんか、ルローニ剣心とかと同期みたいなイメージあるんですけど、あんまりよくわかんない。まあ、作品の話もあんまり詳しくないしね、私。その、朝倉陽っていう人が、なんだっけ、イタコのアンナとシャーマンキングになるためにハオと戦って頑張るみたいな、なんかそんな感じの話のイメージと、まあ、あと、なんだっけ、スピリットオブなんとかみたいな、なんかそういうの駆使して頑張るみたいな話。なんかそれくらいしかあんまり知らない。そしたら、これは、はい。はい、はい。でもこれあれだな、レーザー一発で倒せないのがちょっとなってない気がする。どうなんだ、これの確か1位がダイだったんですけど、ダイだったらこんなん、どうなんだ、オートジャベリン一発でパーンってやってんのかな。はい。はい。で、これで削っていきます。あ、ちなみに、これ、なんかモンスト YouTuber さん出てくる人の頭文字だと思うんですけど、M さんと S さんと G さん。で、この G さんに、
まあ、ガミ君がいるんじゃないか説言われてるんですけど、秘密。いやこれまあ出るにしても出ないにしても、出てるって言ったら何勝手にバラしてんだよって怒られそうだし、出ないよって言ったら運営さんから勝手に出ないって言って選択肢潰さないでくださいみたいななんか言われそうなんで、これはどっちとも言えないです。でこれで2段階目打てるようになったんで、まあ、これ、立てていくかな。一応このサメさんにも入るんで、はい、で自強化3倍殴りほい。いやだから、まあ、キラー刺さって6倍殴りなんですけど、まあこれこの16ターン3倍あとこの減速壁ダメをブロックウィンドとかその辺駆使するんで、意外と今はそこまでだけど、将来的にどっかなんかコラボの超究極とかで、まあ、なんかその妥協キャラかギミック最適キャラかわかんないけど刺さったりする可能性、まあ、一応あるんじゃないのかなって思ってるんですよね。属性無視して3倍だし。はい、ごきげんよう。